ございます。シーノです。新年一発目の、作業になります。新年一発目はね、まず、綺麗には見えてるんですけど、やはりね、よくよく見るとね、黄ばみが出てきてますよね。長野水車さんのベースで、磨いていきまして、ファストガラスかけてプラズマコーティング最後やってみようかなというふうに思っています。ベースはポリッシャーを使って磨いていきます、ね、さてどんな感じになるのかね、やってみたいと思います。はい、パッと見はですね、綺麗には見えるヘッドライトなんですけれど、ちょっとね、こういう角度から見ると少しが黄ばみがね、少しこうなんか出てきてるようにも見えます。よく見ないとね、わかんないんですけどね、まあ、こちらの方ですね、極力、もっと綺麗にね、していきたいなというふうに思ってます。
はい、最後にプラズマコーティングをかけちゃいます。